皆さんいかがお過ごしでしょうか。今日もイエス様が皆さんと共におられます。今日は3月の28日です。立つべき関係、払うべき代価、聖書のテキストは列王記第1、2章の26節から35節になります。列王記第1、2章26節から35節。それから王は祭司エブヤタルに言った。アナトテの自分の辞書に帰りなさい。あなたは死に値するものであるが、今日はあなたを殺さない。あなたは私の父ダビデの前で神である主の箱を担ぎ、父といつも苦しみを共にしたからだ。こうしてソロモンはエブヤタルを主の祭司の職から罷免した。シロでエリの家族について語られた主の言葉はこうして成就した。この知らせがヨアブのところに伝わると、ヨアブはアドニアに着いたが、アブシャロムには着かなかった。ヨアブは主の天幕に逃げ、祭壇の角をつかんだ。ヨアブが主の天幕に逃げて、今祭壇の傍らにいるとソロモン王に知らされたとき、ソロモンは行って彼を討ち取れと命じて、エホヤダの子ベナヤを遣わした。そこでベナヤは主の天幕に入って彼に言った。王がこう言われる。外に出よ。彼は嫌だ、ここで死ぬと言った。ベナヤは王にこのことを報告して言った。ヨアブはこう言って私に答えました。王は彼に言った。では彼が言った通りにして彼を討ち取って葬りなさい。こうしてヨアブが理由もなく流した血を、私と私の父の家から取り除きなさい。主は彼が流した血を彼の頭に注ぎ返されるであろう。彼は自分よりも正しく善良な二人の者に打ちかかり、剣で彼らを虐殺したからだ。彼は私の父ダビデが知らないうちに、ネルの子イスラエルの将軍アブネルとエテルの子ユダの将軍アマサを虐殺した。二人の血は永遠にヨアブの頭と彼の子孫の頭とに注ぎ返されよう。しかしダビデとその子孫およびその家と王座にはとこしえまで主から平安が下されよう。エホヤダの子ベナヤは登って行って彼を討ち取った。彼は荒野にある自分の家に葬られた。王はエホヤダの子ベナヤを彼の代わりに軍団長とし、王は祭司サドクをエブヤタルの代わりとした。聖書を見ますと、世の終わりの時に白い御座の審判というものを通して神様はこの義と不義を分けられる神であることがわかります。今日の本文も引き続きソロモンの時代、ソロモンに対してどのような態度を取ったか、つまり神様に対してどのような信仰を持ち不信仰を持って歩んでいたのか、神様が裁きの時を持たれます。
まずはエブヤダルという人物に対してです。26節、それから王は祭司エブヤダルに言った。アナトテの自分の辞書に帰りなさい。あなたは死に値するものであるが、今日はあなたを殺さない。あなたは私の父ダビデの前で神である主の箱を担ぎ、父といつも苦しみを共にしていたからだ。このエブヤダルという人物なんですけれど、この間見ました、このアドニアという人物に対して、加担をして一緒にソロモンに対してクーデターを起こした、そのような人物の一人でもあったわけですね。ですからこの間も見ました通りに、アドニアがこの裁かれたように、当然としてエブヤダルもこのような祭司の立場にはありましたけれども、裁かれるものであったわけです。しかしソロモンは彼を処刑しませんでした。なぜならば、ダビデの忠実なしもべでありましたアヒメレクの子として、そしてサウル王によって父が殺された時にもダビデにこの助けを求めた、そのような人物でもあったわけですね。ですからある意味ではソロモンは父ダビデのゆえに彼を生かしておく、そのような決断をした。つまり憐れみを施したということであります。私たちもある意味では神様の憐れみの中に歩んでいるんですね。罪ある者がキリストイエスを信じることによって律法の呪いや裁きから逃れ、今や永遠の命を持つ者と変えられたわけです。そして父がこのサウル王によって、父が殺された時にもダビデに助けを求めたように、彼自身もまたこのソロモンに対する忠誠を尽くさなければならない、そのような人物でした。しかし神様の御旨がどこにあるのか、その判断を迷い、結局謀反の者となったアドニアに加担する者となっていったわけであります。こうしてソロモンはエブヤダルを主の祭司の職から罷免してした。城でエリの家族について語られた主の言葉はこうして成就したと、このように書かれています。人間のこの忠誠心、非常に大事なものだと思いますが、やはり弱いものだと思いますね。また判断力が鈍り、また用いられる神様への忠誠を尽くすということがどれほど難しいことであるのかも見せています。私たちもよくそのような岐路に立つことがあるのではないでしょうか。これが神様の御旨なのか、あれが御旨なのか、どちらに行くべきなのか、イエスと言うべきかノーと言うべきか。どうぞそんな時に聖書の御言葉を紐解き、さらには祈りつつ神様に委ねて、どうぞ神様の願われるところに歩まれる皆さんになることを祝福いたします。そして2番目のその人物がヨアブという人物でありました。28節、この知らせがヨアブのところに伝わると、ヨアブはアドニアに着いたがアブシャロムには着かなかった。ヨアブは主の天幕に逃げ祭壇の角を掴んだ。ヨアブが主の天幕に逃げて今祭壇の傍らにいるとソロモン王に知らせたとき、ソロモンは行って彼を討ち取れと命じてエホヤダの子ベナヤを使わした。このように書かれています。ここにあります28節、ヨアブはアドニアに着いたがアブシャロムには着かなかった。この意味についてもいろんな解釈ができるわけですけれども、このヨアブの罪については第2サムエル3章を見ると出てまいります。この時罪のない将軍でありました、この本当に忠実な将軍アブネルとマーサを殺したということが出てまいります。神様はこの不義については裁かれる神であります。悔い改めを持ち神の前に出てくるものはある意味をもって許す神でもあります。先ほどのエブヤダルという人がそうでした。このエブヤダルという人は神様の本当に憐れみということを察してあったからでしょうか、悟り悔い改めを持って、そしてソロモン王の前に崩れる折れる時、ソロモン王はその許しを与えたんですね。これは第一サムエル2章に新しい祭司の家が建てられるということを通して、いよいよこのエブヤダルという人もエリの祭司の流れにあったんですが、これが最後途絶えて新しい家が起こされる、神様の御言葉の成就でもあったわけですが、このヨアブという人においてもそうでした。神様がその御心の中にある不義を取り除くための裁きをなさるように、このようにされたわけであります。ヨアブはその祭壇の角を掴んだと書いています。これはその角を掴むことを通して許しを請うたとも見えるんですが、
ある意味ではもう本当に腹を割ったといいますか、まあ、殺すならば殺せというそのような態度にも見えるわけです。30節、そこでベナヤは主の天幕に入って彼に言った。王が言われる、外に出よ。彼は嫌だ、ここで死ぬと言った。ベナヤは王にこのことを報告して言った。ヨアブはこう言って私に答えました。いよいよこのヨアブという人も逃げるところがなくなりました。今日もそうであります。神様の裁きの時が遅くなっているわけではありません。神様は必ず不義と義を分ける裁きをなさる神であること、聖書は書いてあります。ですので神様はその時を持っておられるわけですが、私たちはいち早く悔い改めを持って出ていくべきです。しかしこのヨアブのように心を固くなにして悔い改めることを知らず、そして神様の前に反逆をしようとする者、このようなものに神様は逃げる場所を準備しておられるでしょうか。いいえ、決してそれはないと思います。皆さん、地の果てにまで逃げたとしても神の義は私たちを追ってくるでしょうね。しかしイエス様を信じて義とされている者にはどんな災いや呪いや律法も力がなく効力がなく、私たちは神様に守られてどこにあっても祝福を受けて歩むことができるわけであります。31節からです。王は彼に言った。では彼が言った通りにして彼を討ち取って葬りなさい。こうしてヨアブが理由もなく流した血を私と私の父の家から取り除きなさい。主は彼が流した血の彼の頭に葬儀返されるであろう。彼は自分よりも正しく善良な二人の者を打ちかかり、剣で彼らを虐殺したからだ。彼は私の父ダビデを知らないうちにネルの子イスラエルの将軍アブネルとエテルの子ユダの将軍アマサを虐殺したと、このように書かれています。33節にはこうも言っています。二人の血は永遠にヨアブの頭と彼の子孫の頭とに注ぎ返されよ。しかしダビデとその子孫およびその家と王座には常しえまで主から平安が下されよ。ソロモンは大変難しい決断をしたと思います。ソロモンも決して血に飢えた王ではなく、憐れみと慈悲の中に神様の恵みと賜物をいただいた王でありました。その王様がこのような決断を下す、それは王の立場として至極当然といえば当然でもありますけれども、主に立てられた者としてその神様の御心を行われた、このように判断することもできます。つまり聖絶ということが行われたということですよね。イエス様は羊とヤギに人々を分けるという、そのような言葉も語っておられます。神はこの憐れみを与え救われる神であると同時に、義として裁きの神、審判者としても立たれる神であるということです。主の平安のために罪を取り除かなければならないという言葉があります。本当に主ご自身の平安、つまり義がなるため、神の臨在が起こるために神の裁きは起こるんだ、このような解釈です。最後に34、35、エホヤダの子ベナヤは登って行って彼を討ち取った。彼は荒野にある自分の家に葬られた。王はエホヤダの子ベナヤを彼の代わりに軍隊長とし、王は祭司サドクをエブヤダルの代わりとした。神様のご計画でありました。どうぞ皆さん、私たちが本当に不義に対してなすべきことはただ一つです。悔い改めてイエス様を迎えることです。そして不義にある者に対して共に手を取り祈ることができる、そういうクリスチャンにもなりたいですよね。神様は裁きの義の神であると同時に、悔い改める者には憐れみを施して愛を持って永遠の命を与える神でもあります。私たちは後者を選ぶべきです。どんな時にも悔い改めを知り、御言葉に耳を傾け、そしてイエス様を迎えて悔い改めをすることができる、そういう皆さんになりますようにお祈り申し上げます。祈りましょう。天の父なる神様、今日見ました二人の人物は大きく
こう分けられました。エブヤダルは生かされ、ヨアブは殺されてしまいました。その二人の態度は明確でした。どうぞ神様、私たちもそうです。いつもこの不義に対して、罪に対して悔い改める、そのような信仰のうちに、いつも許され、愛の中に歩んでいる確信を持って歩むことができますように。イエス様の御名によってお祈りいたします。